シュット。おーシュット、おかえり。お土産、お土産ちゃんと用意してあるよ。外の世界のマシ肉いっぱい作ってきた。干し肉、干し肉、干し肉、干し肉変わんないな、みんなみんなに再会できて嬉しいわ。だけど、ジュバ様のたてがみも恋しいわね。だね、あのふさふさがないと始まんないよ。ねえみんな、師匠生きてる？主様、元気元気。オーシュットの帰り、ずっと待ってたよかった。じゃあ会いに行くか。行くよ、マヒナ。元気そうだね。よかったまだ死ねん。戦いはこれからだ。険しい旅だったのは、よく無事に帰った。それこの子たちにも言ってあげてよ。テラ、連なる大地のごとき、その惜しい姿。グラチェス、大陸をも覆わんとするその美しい翼。トトアの伝説よ、よくぞお帰りに。島を守っていたのか、レオン。私は怒りに我を忘れ、この地へ帰れずにいた。だが、オーシュットが目覚めさせてくれたのだ。へえ、ま、固いことはいい。せっかく揃ったんだし、気楽に行こう。オーシュット、なんという無礼を。島の伝説なのだぞ。よい、我はこの者に従うと決めた。オーシュットの心は清く温かい。我ら魔物にとってこの上ない主だ。へへへ。主とは成長したようだな、弟子よ。時にオーシュット、伝説の魔物は3体いたはずだ。語るアクタはどこにおられるのだ？あ、それがね、
なんと、このような小さなお姿で。違うよ、師匠。カタルアクタは死んでた。この子はね、その赤ちゃんだよ。そうか。帰ることは叶わなかったか。だが、それも定めだ。よく子を連れ帰ってくれた。島の主よ、戦いに備えよう。夜は近づいている。準備はできております。オーシュット、ついてこい。おう、師匠。さあ、できるだけの備えはした。ここは周囲を崖に囲まれ、逃げ場はない。敵を誘い込めれば、地の利は我らにある。あとは、待つのみだ。ねえ、師匠、今さらなんだけど、飛月の夜って何なの？
鬼月の夜は400年に一度の夜、月と太陽が重なり、世と世の境が近づき、災いが来る。そう伝えられている。なんのこっちゃ。なんせ大昔のことだ。誰も見たことがない。ただそれを知る先祖たちが我らに警告を残し、島の主たちは代々それを信じてきた。我らは島を守らねばならん。災いからな。災いって？暗黒だ。暗黒。オシト、お前にも隠していた。この世には我々の知らぬ世があるらしい。暗黒は全てを飲み込む。世を形作る光の全てを。それとつながるもんがこの島のどこかにあるらしい。うん、まあなんていうか、とりあえず相手に不足はなさそう。その意気だ。オーシュット、お客さんよ。仕事に精が出るな、獣たちよ。何やら物騒だ。狩りでも始めるのか？うん、面倒いのが来た。小はず。領土の剣だ。忘れたとは言わせんぞ。子が生まれ、村人が増えた。食料も資源も不足している。お前たちの持つ土地を少しこちらへ分けてほしい。久しぶりに面を見せれば。川が熱いのは変わらんが、人間の頭が考えるのはいつも他から奪うことだけだ。ふん、他に何を考えろと。うまい肉のことか。いいね。小はずよ、今我らに争う暇はない。敵が迫っている。強大な敵がな。何？どこにそんな敵がいる。獣も嘘を覚えたか。夜が来る。貴様らも備えることだ。され、忠告はした。また来るぞ。やれやれ、人間め。ねえ師匠、人間たちは大丈夫かな。さあな、我らはすべきことをするだけだ。来たか。鬼月の夜だ。匂うな。ちょっと、私じゃないわよ。ううん、違う。なんていうかな、懐かしい匂い。うん？これは
空が赤く。覚悟はいいか、オーシュットよ。お、任せとけ、師匠。オーシュットよ、お前は何のために戦う？え？オーシュットよ、お前は本当に覚悟ができたか？覚悟？オーシュット、気をつけて。うん、分かってる。来る。大事なもの盗ませてもらうよ。プランを考えれば。マギアスティーブ、効果的だ。どのよ。さあ、行こう。ドレレレレレレ。いざ。ライフスティールダガー。来た来た。ドレレレレレレ。ごめんね。オッケー。レバン、そこ。うん、おー、少々付き合ってもらうぞ。悪くないアプローチだ。なんだこいつら、なの初めて見る。初めて戦うよ。だったら初めて逃げる？なわけあるかい。ヌン様、ヌン様、久しぶりだな。こんなに手応えのある敵は。オシト、次来るぞ。師匠、さあ来い。私が相手だ。かられてたまるか。マギアスティーブ、感謝する。行こう。そい。さて、マギアスティーブ。オズバルド。行くよ。サンダレキ。行くぞ。私の獲物だ。霊王の杖よ。さあと、サンダレキ。いざ。サンダレキ。ほよ。飯にしよう、飯。我らの島を守るのだ。何としても。
師匠、そこ！助かったぞ、弟子よ。助けてくれ！人間だ。人間の村も襲われたのか。魔物が急に現れて何もできなかった。弱音を吐くな。しっかりせんか。獣ども、何か知っていたな。備えとはこのことだったか。答えろ。島に何が起きている。忠告しただろう、小ハゼよ。これが夜だ。何をしている。獣の助けなどいらん。貴様らと我らはこの地を奪い合う者同士だ。あの化け物どもを退けたら我らは貴様らを狙うぞ。まあ固いことは終わってから考えよう。今はとにかく戦わなきゃ。村長さん、どうしたの？オーシュット。なんか来る。おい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 、こんなの聞いてないよ。言ったろう、災いだと。想像よりずっと最悪だな。秘訣の夜か。ワクワクしてきた。どりゃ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 。大丈夫、私の後ろにいてね。すまねえ。私も戦おう。貴様ら獣に狩りなど作れんからな。いいね、村長さん。行くわよ、オーシュット。よし、一丁やるか。いい、覚悟はできてる。プランを考えねば。あ、マギアスティーグ、弱点だ。感謝する、オズマルト。行くよ。クライナ、こちらの番だな。ライフスティールダガー。さて、マギアスティーグ、赤い下部。ありがとう。いいぞ、オズマルド。ドリャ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 、今だ。さあ、行こう。私の獲物だ。霊王の杖よ。ここからだ。殿のために。サンダレグリ、世辞はいい、剣が錆びる。
気ってとこかな。まだだ、向こうには魔物がうようよいるぞ。これ以上島を踏み荒らさせるものか。珍しく意見があったな。よそ者の隙にはさせておけん。今が好機だ、オシト、行くぞ。おう師匠。村長さんたちは村を頼んだよ。考えがあるようだな。お前たちも怪我人に手を貸してやれ。我らの島を守らねば。避けては通れまい。打ち倒すぞ、オシト。よし、こんな時こそ。おーい、テラ君！よくも。よくも島を荒らしてくれたな。受けてみよ、我が怒り。テラが一番島を荒らしているぞ。でもおかげで道ができた。ありがとうテラ君。礼には及ばん。相手になる。マギアスティーブ。すまん、こちらの番だな。せい、とどめだ。掃除するか。やっ、じゃ、行くよ。オッケー、揃うね。ドラレレレレレ。さあ、行こう。ドラレレレレ。やるじゃん、オシュット。いざ。ふっ、ごめん。こう、おお、マギアスティーブ。ありがたい、
ガオよし、一気に進むぞ。待て、押して。グラチェス君、そなた、この島のため私の力を貸そう。なんと強く美しいことか。伝説も健在だった。お、氷の道だ。こいつはスイスイ行ける。さすがクラチェス君。守護者としての務めを果たした。私の獲物だ。ドリャレレリリー、マギアスティーグ。すまん、ここからだ。とどめ、行くぞ。ごめん。マギアスティーグ、感謝する。王子、サンダレキリス、欲しいなら取ってみな。いざ。とどめだ。失礼しちゃうよ。来た来た。プランを考え。マギアスティーグ。バレン。出番か。そこ。おや。ふん。いただき。行くぞ。サミダレジ。マギアインビ。トモヤ。いざ。せい。ごめん。行くよ。くらいね。ゴミは片付けなきゃ。
しようかしら。聖火の光が輝きたまえ。さあ、やーっ。
いい風来てるよ。行くぞ。やっ、戻れない。ここからだ。やっ、ごめん。私の獲物だ。どりゃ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 、今だ。やっ、やっ、ハート、やっ。ごめんなさいね。魔物がいない。まさかこれで全て。ううん、まだだよ師匠。来る何かが。やっぱり懐かしい匂いだ。まがまがしい姿よ。なんだ、あの魔物は。あの魔物、どこかで。この匂い、あ、オーシュット、我が弟子よ。お前はカリウドになるのだ。そして島の森人には相棒が必要だ。さあどちらかを選べ、オーシュット。いい子いい子。どういうことだ、様子がおかしい。危険だ、下がっていろ、オシット。あの時私はマヒナを選んだ。そして君を選ばなかった。君はあの時の子だね。体が傷だらけ。どうしてこんなにひどい目に。オーシュット、悲しいよ。
その傷、何年もかけて誰かにつけられてる。悪意の匂いがこびりついてる。きっと死ぬより辛かったはず。悲しい、悲しいよ。なんて声、胸が締め付けられる。おやっとするな、オシト。来るぞ。まさか弾かれただと。我らの力が通じに。テラ君、グラチェス君。強すぎる。あんなの勝てるわけないじゃない。強すぎるわ。悲しいくらいに飲まれたのだ、あの黒き何かに。あれはこの世の力ではない。逃げろ、オシット。まだだよ、師匠。だって私まだ生きてる。まだ戦えるよ。オシュット、やはりお前は私の弟子だ。オシュットよ、お前は何のために戦う。炎？青い炎。なんか気持ちいい。マヒナ、何が起きたの？私、ホタルになっちゃったの？
あったかい。力が湧いてくるみたい。いいね。私もなんか、あったかい。美しき炎は、我らも倒れてはおれぬな。島を守らなければ。母を守るよ。そのために私は戦う。よう覆い尽くそう。とこしえの暗黒で。どうしたの？こちらの番だな。この力は非人か。ここからだ。コウモリ。もう大丈夫。
ありがとう。ゴールね。来た来た。ドレレレレレ。行くぞ。ライフスティールダガー。どうしようかしら。もう大丈夫。ありがとう。さあ、はい、こちらの番だな。コウモリ、私の番ね。傷を癒したまえ。思うよ。私の番。いや、なせばなる。武闘鬼シルティージよ。いざ。コウモリ。およ。ドレレレレ。私の番ね。和らげましょう。さあ、メモメモ、行くぞ。ライフスティールダガー。私の獲物だ。君を。ペコだ。私の獲物だ。負けるわけにはいかないの。踊るわよ。ここからだ。あ、コウモリ。さあ、みんないい風来てるよ。行くぞ。さあ、ありがとう。行くわよ。傷を癒したまえ。キャスティさん、ありがとう。来た来た。ドラレレレレ。こちらの番だな。私の獲物だ。ドラレレレレ。いただき。
ったわ。踊るわよ。クライマックスよ。舞踏鬼シルティージよ。私の番ね。やわらげましょう。いざ。殿のために大剣将ブランドよ。おや、私の番。メモメモ。どうしようかしら。いい薬があるわ。させよう。行くぞ。サンダレフィー。さて。もう大丈夫。元気出たよ。行くよ。メモメモ。どうしようかしら。悪い子にはこうよ。ここね。私の番。やっ。こちらの番だな。ライフスティールダガー。いざ。さあ。ありがとう。行くよ。使って。ありがとう、アグネエちゃん。行くわよ。手加減なしよ。救いの手。これでよし。キャスティンさん、ありがとう。来た来た。よいしょ。こちらの場。コウモリ。があるわ。
ライフスティールダガー。来た来た。ガオー。クラシック。取った。あたしの番。なせばなる武闘機シルティージよ。ロックック、やわらげましょう。踊るわよ。こちらの番だな。さあ、シャキーン。私のガオー。やややや。腹減った。なんか気が進まないな。そうね、私も同じ。この子を狩らなきゃいけないのかな。オーシュット、ありがとう。マヒナ、オーシュットが優しくてよかったわ。10年前、オーシュットが私を選んでいなかったら、そこにいたのは私だったはずだもの。そっか、私にはなんかわかる。この子は本当はこんな悪いやつじゃなかった。ずっとずっと傷つけられて苦しんできた。どうするの？
オーシェット。君を怖がらせる奴はもういないよ。よしよし、次に生まれてこれたら一緒にうまいもん食おうね。おやすみ。夜が明ける。一日中戦ってたね。我らは自らの益だけを考えていた。だが過ちだった。貴様らに教わったのだ。村長さん、限られた大地を分け合い共に育てよう。共に狩りをし田畑を耕そう。我らは一つだ、オーシュットよ。さん、でもとりあえず朝飯だ。どうしたオーシュット、浮かん顔で朝飯食うのを初めて見るぞ。うん、私あの子にやられて死ぬとこだった。でもあの時私の胸に青い炎が灯ったんだ。あの炎何だったのかなって。それはきっと原初の炎だ。原初の炎に認められたか。お前は真の狩人だ。全然わかんないけど。知らなくていい。いつか知る時が来る。そっか。トト母は美しい。お前が守ったのだ、弟子よ。みんなで守ったんだよ。いつかお前は言ったな、島を背負うのは重いと。あれから気は変わったか。オーシュットよ、その体はお前が思うより大きなものを背負える。ごめんね師匠、もう重いなんて言わないよ。背負ってみたくなったから。私決めたよ、トト母を守るって。おおシュッと、やはり私が聞いた心の声は正しかった。島を頼んだぞ
わしとよ。任せてよ、師匠。ごちそうさん。行ってきます。さーて、新しい狩りの始まりだ。ほい、干し肉。これがなくちゃ始まらないものね。腹が減っては狩りはできんよね、アクタ。やろー。くー、干し肉うめ。